2024年救援投手、防ランキング6月8日時点。対して先発が強くない割に上位に位置する2球団恥じてくれ。何事もトップなのはいいことなんだけども、中日の場合は先発棒は中の下なことから、力のある投手の配置がいびつな状態とも言える。これ中継ぎに無駄にいい投手咲いてるだけだから手放しに喜べない。チュニドラ1万、そんな感じが全くしない。守ってるけど打てもしないチュニドラさん、打線が点を取ってくれないからな。うちは救援本当に誇れるんだけどな。点取れ、これ見ても結局中継ぎの残せる棒って知れてるから、有能投手をもっと前に持ってきて。点取られても取り返せないし、先に点取っても取られるし、野手も投手もどうしようもない。先発言うほど良くないからな。序盤で点を取られてそのままリードされて中継ぎ登板が多い。そして案の定打てないチュニドラ打線。この球団が投手を大量に注ぎ込んで逃げ切る1点差がちに絶頂し続けている間に、他球団は全然違う野球を志向して、自分たちの貧乏臭い野球が完全にガラパゴス化して追いつけない状況に至っていることに、そろそろ気がついた方がいいわな。信じられるか、この球団がリーグ4位なんだぞ。今年はまだ淡い期待を寄せられる。どん底の交流戦終了直後に4連勝とかして、また淡い期待を持たされるループ。1球団多くね。一番下の球団のことなんやけど、このチームプロチームやったんやな。埼玉西武どうしたん？開幕前は投手陣がすごすぎると優勝候補筆頭やったよな。ハムはマイナスというか、気づけば下から3番目か。金村前にした影響もあるよね。まあ先発も足りないし駒が足りてない。あら、下から2番目になってしもた。そりゃ接戦勝てまへんわな。やっぱりリーフの棒が一番実感とズレがある。勝ちパターンも敗戦処理も押しなべると、9回のうちの後半3、4回は勝敗に寄与する面が小さいのだろうか。